こんにちこんは。にちは。ケンジとあかりとゆうちゃん。ちーちゃんです。今動画を撮っているのは8月13日なんですが、直近で緊急事態がありましたので、それについてお話ししたいと思います。はい。本来はお出かけ動画を出す予定だったんですが、急遽ちょっとその撮影ができなくなってしまったので、今回ご報告の動画です。はい。というのも、タイトルにもございます通り、緊急で救急車に運ばれまして、入院手術をしておりました。はい。これ誰がそうなったかというと、ちょっと心配した方もいらっしゃるかもしれないんですが、ゆうちゃんときーちゃんではありません。はい。私です。母あかりです。ちょっと私が救急車で運ばれまして、そのまま緊急入院、そして手術をすることになりましたので、1週間ぐらいかな、ちょっと入院をしておりました。もうこの直近1週間、それがあったので、結構バタバタしてたんですけど、それについてちょっと順を追ってお話できればと思います。はい。すごい大変やったんでちょっと話したいなと思って撮影したいと思います。はい。めっちゃ見て。あらかじめ言っておくと、もう手術とかも終わってて、無事昨日か、退院しましたので、もう命に関わるものとかでは全くなくて、この通り元気にしておりますので、まず心配せずに聞いていただけたらと思います。はい。まずはちょっと救急車を読んだんですけど、その経緯からお話ししたいと思います。はい。で8月5日の夜、ちょっと下腹部痛がしてて、痛いなっていう感じだったんですけど、もともと私生理痛が結構重い方で、その時も生理中だったので、いつもの生理痛かなぐらいでその日は寝ました。で翌日の8月6日の朝になってもまだ結構痛くて、なかなか治らんなと思ってました。ただその時家にあった鎮痛剤飲んだらちょっとマシになったので、そのまま様子見ようかなというふうに一日過ごしておりました。ゆうちゃんきーちゃんはその間保育園に行っておりまして、もう家で編集作業などを2人でしていました。お腹は痛かったらしいんですけど、朝は普通にゆうちゃんきーちゃんを一緒に送りに行くことはできました。はい。でその後昼過ぎぐらいからまたちょっと痛くなってきて、なんか痛みが結構強くなって、ちょっといつもの生理痛と違うかもと自分で思って、もうほんまに結構冷や汗が出てきて、ちょっとこのままじゃまずいと思って病院を受診しようと思って、まずは近くの婦人科を調べました。ただちょうどちょっとやってるところがなくて、休診だったりとか診療時間がもう夕方になってしまって、ゆうちゃんきーちゃんのお迎えの時間より後になってしまったりということで、どうしようかなと思ってる間に、もうなんかどんどん痛くなってきて、ちょっともう本当に動けないぐらいになってしまいました。そもそも午前中からちょっともう痛そうにしてて、だからその日はもうお昼までずっと横になっててんな。でもなかなか良くならずに、で昼から痛みが増したという感じでした。はい。でお昼2時ぐらいかな、あかりがちょっと病院に行った方がいいかもという話をして、今言ったように病院探したんですけど、結局病院が見つからなくて、でもあかりの痛さはどんどん増してたんで、救急車呼んだ方がいいかなっていう話になりました。はい。診療時間外だったんで、検事に病院に大きい病院に連れて行ってもらって見てもらうことも考えたんですけど、ゆうちゃんきーちゃんのお迎えとか、その後の対応とかもあるので、どうしようかなって悩んだ結果、救急車をまず呼ぶ前に相談する電話番号みたいなのがあって、そこにかけました。自分ではその救急車呼んでいいか判断できんからな。一旦そこにかけてちょっと相談することで実際に呼んだ方がいいかっていう話ができるっていうので、そこにまずかけてみました。で症状とかを伝えたりしたら、もうそれは救急車呼んだ方がいいですということだったので、すぐに救急車をそのまま呼んで、ほんま呼んでからは5分とか10分経たないぐらいで来てくれました。でも到着した時には結構やばい状態で、なんかギリギリ歩けるかどうかぐらいの感じになってました。ほんま救急車到着して玄関に明かりが出る時はちょっともう張って出るような感じで乗る時に救急車乗る時は頑張って歩いたっていう感じです。すごい家の前まで来てくれたんで、もうなんとか乗り込んだっていう感じでした。で人生で初めて
救急車を呼んだから、なんかどれぐらいの症状で呼んでいいかもわからんかったし、迷ったんですけど、でも実際読んだ時にはもう結構やばい状態だったんで、読んでよかったなってまず一つ思いました。まあ、あかりはもともと痛みに強い方だと思うんですけど、そのあかりがかなり痛そうにしてて、もうその歩くのもちょっと困難なぐらいの痛みやったんで、まあ、結構よっぽどやなとは思ってました。はい。まあ私今まで帝王切開で2人を産んだんですけど、その時も全然痛み強いから、もう全然すぐ、なんなら手術終わった後からもう歩けそうかもみたいな、言ってたぐらい痛みには強いのに、そんな私がちょっと歩けなくなるぐらいだったんで、現地もちょっと心配してくれて、相当痛いんやなっていうのは思ったと思います。もう私の中でも人生にマックスの痛みでした。で、まあ救急車に乗って、まあ僕も一緒に一旦救急車に乗ったんですけど、でそこでまあ病院、どこに行くかっていうのを救急隊員の方が探してくれて、でその時にどういう痛さっていうのかがなかなか伝えるのが難しくて、まあ生理中やったってこともあって、どっちかというとなんか生理痛みたいな感じの捉え方をされてて、で救急隊員の方も、まあ、そもそもでも内科に行きたいか婦人科に行きたいかみたいな話をされてました。まあ腹痛っていうことで、原因もちょっとその時分からなかったんで、救急隊員の方はどっちがいいですかっていうふうに聞いてくれました。で私の中ではもう絶対に子宮あたりの痛みやなっていうのと、なんかすごい右側が痛くて、右半身がすごい痛いけどトイレ行きたいとかそういう痛みではなく、で普段のその生理痛とも全然違う、もうちょっとなんか内臓からえぐられるような感じの痛みだったんで、婦人科がいいですっていうことで、救急で見てもらえる婦人科のところを探してくれて搬送されました。まあ、本来であれば一緒に救急車乗って行きたかったんですけど、もうその救急車行く時がもう3時ぐらいやったかな。で、まあ5時にゆうちゃんきーちゃんのお迎え行かないといけなかったんで、まあ一緒に行ってたらそのお迎え行けなくなるっていうことで、まああかりはちょっと辛かったんやけど一人で救急車に乗って病院に運ばれていきました。まあこれは私の希望もあって、特に一緒に来てもらっても多分そんな検事にできることは何も別にないから、病院にさえ着けば安心だと思ったので、もう最悪タクシーとかで帰ってきたらいいやと思ったんで、もう一人で乗っていきました。で15分ぐらいで病院に到着して、普通に外来の産婦人科の方に運ばれて見てもらいました。でまず着いた時にもうほんまにピークぐらい、病院に着いた時にピークぐらいの痛みで、先生も大丈夫感じで、まず内診台、エコーとかするようなのにで見る方がいいと思うけど上がれませんよねって言われて、でほんまにその時は痛くて、もう何しても痛い、だから寝てても痛いし、もう動くのも歩くのももう全然無理なぐらいの痛みになってたので、まずは座薬の痛み止めをとりあえず入れてもらいました。でちょっと痛みが治まるのを待ってから内診台で診察をしてもらいました。座薬入れたら15分ぐらいでなんとかちょっと動ける、1、2歩なら動けるぐらいになったので内診台に上がって見てもらいました。でその結果はっきりは分からなかったんですけど、おそらく卵巣が、右側の卵巣が6センチか7センチぐらいにパンパンに腫れてますっていう風に言われました。で子宮内膜症の疑いがあるとその段階では言われました。でまあ生理のこともあったし、そうなんかなと思って、ただそれエコーで見てるだけなんで詳しいほんまの確定診断ではなくて疑いやから、確定診断するためには MRI を取る必要があるというふうに言われました。でただその日はもう夕方やったから、今から MRI 取れないんで予約しますかって言われて、直近次の日かな、翌々日なら空いてるということだったので、とりあえずそこを予約しました。でとりあえず座薬も入れてもらったし、診察もしてもらって一安心ではあったんですけど、また痛みがぶり返してきて、もう全然また動けないぐらいの痛みになってしまって、家に帰るか、そんな痛いんやったら入院する方がおすすめですけどどうしますかっていう話になって、その時にまた検事に電話して状況を伝えて1泊入院することになりました。
まあそんな風になるとは思ってなかったけどまあ急遽な、まあ、安静にするためにも入院することになりました。はい、まあ2人のこともあったから、どうするかすごい迷ったんですけど、まあ、家に帰ったらその経口薬ロキソニンとかを飲んで痛みを引かすしかないけど、入院したらその点滴の痛み止めとか座薬もしてもらえるっていうことだったので、入院した方が痛みはマシになるとは思いますと先生も言ってくれたので、まあ、ちょっとお言葉に甘えてというか検事にも確認していいよっていう感じだったので、ちょっと2人のことは検事にも任せて入院することにしました。はい、まあワンオペになった時の話はちょっと後ほどまとめて詳しく話そうと思うんで、一旦あかりがどうしたかっていうのを時系列で話したいと思うんですが、はい、それで1泊入院して、8月6日に救急車呼んだんで7日に一旦退院しました。はい、6日にその点滴の痛み止め入れてもらったりとか、病院でちょっとゆっくりしたこともあって、痛みはその運ばれた時の半分ぐらいにはなってて、もう全然歩けるぐらいにはなってました、一人で。なんで生理ももう終わりかけだったので、このまま生理が終われば子宮内膜症だった場合はどんどん痛みマシになっていくからっていうので、じゃあもう退院しても大丈夫かなっていうので次の日に退院しました。でその日は普通にもうまた保育園一緒に迎えに行ったりとか、2人の育児もして結構普通に過ごしてました。でその翌日にまた MRI のために病院を再受診しました。まあ朝2人でゆうちゃんきいちゃんを送りに行って、そのまま2人で病院に向かいました。で MRI を取ってそのまま結果を聞くために外来の受診を待ってたんですけど、その時にまた結構もう痛くて、そもそも家帰ってからも痛みはあんまり変わってなくて、ずっと同じかちょっとまた時々痛くなるぐらいの痛みだったんですけど、外来待ってる時にまた痛くなって、で先生に MRI の結果聞くために入った時もまだめっちゃ痛そうやねって言われるぐらい割と痛みが続いてました。その待ち時間が結構長くて1時間半ぐらい待合で2人で待ってたんですけど、その間あかりはかなり痛そうにしてて、もうちょっと横になるぐらい。そう、待合の椅子でちょっとずっと座ってるのは無理やって、横になるぐらいの痛みではありましたで実際 MRI の結果を聞いたら、卵巣ではなくて卵管、子宮とその卵巣をつなぐ管の部分がすごい腫れてることが分かりました。で先生も子宮内膜症やと思ったけど、もしかしたら違うかもしれないっていうので、卵管が腫れてて、もしかしたらそんなに痛いならねじれてる可能性もありますと、その時に言われました。で私の中ではその時結構まだ痛かったから、この痛みがいつまで続くかわからんっていうのが結構絶望の感じで、例えばもうこれで今がマックスで全然マシになっていくって言われたら我慢できたけど、先生にもちょっとねじれてたりしたら全然そのままマシにならない可能性、1週間とか待ってもマシにならない可能性ありますって言われて、みたいな感じでした。でその時に先生に提案されたのは、もう手術で、腹腔鏡の手術でお腹を開けて状態を見て処置するっていうのを提案されました。それが一番早いって言われてるな。薬で痛みも収まるかわからんし、ちょうどしかも連休に入るタイミングやったんで、もうやるならもう早い方がいい先生もその段階でもう今日やるっていう提案をしてくれて、僕たちもそんなつもりで行ってなくて今日みたいなMRI 取って調べてもらうつもりで行ったんですけど、今日手術という話になって、ただもうあかりも痛そうやったし、手術して収まるなら早い方がいいっていうので、もう手術することに決めました。はい。まず原因がはっきり分からなかったのも嫌やったし、もう開けな分からんっていうのと、やっぱり痛みがその段階でロキソニンとか飲んでも全然全くマシにならん感じやったんで、鎮痛剤が効かへんっていう感じだったんで、もう手術するしかないなって自分の中でも思いました。で先生もそんなに痛いなら絶対やった方がいいと思いますっていう感じだったので、もう急遽そのまままた入院することになりました。手術とか入院する予定じゃなかったから、荷物とかも何も持ってってなかったんやけどもう緊急でだから手術と入院が決まりました。はい。でそれが大体12時半ぐらいだったんですけど、そこから入院のための検査とか、採血とか1時間ぐらいでバーって急いでやって、
病棟に上がって、そしたらもう10分後に手術ですって言われてんなそうそうそうみたいな。めちゃくちゃ早く今日中にどっか秋のいいタイミングで呼びますねって言われてたんやけど、まさかのすごいすぐ開けてくれて、一瞬で手術することになりましたまあでもかなり痛そうやったし、その手術に向けての検査もいくつか回らないといけなかったんですけど、心電図取ったりレントゲン取ったり、もうその時もあかりは歩けなかったから車椅子に乗って僕がこう押しながら一緒にこう回っていくというスタイルでした、はい、だから人生初の救急車、人生初の緊急入院と車椅子、手術まで、もう一気にいっぱい経験しましたで実際その日に手術して結果としては卵管がねじれてました、やっぱり出血してて卵管がすごい腫れてってで2回転ぐらいくるくるっとねじれてて激痛が起こったということでした、なので鎮痛剤じゃ良くならんかったからどうせ手術しなあかんかったから早く決めてよかったですと先生には言ってもらいました、まあでもほんまに信じられへんぐらいの痛みやったから、手術終わった瞬間に全身麻酔だったんですけど目覚めた時にもう良くなってるっていうのを痛感しました、まあ、もちろん術後の痛みお腹切ってるんでその痛みはあったけどもう全然比べ物にならないぐらい楽になりました、でその後手術の後回復を待たないといけなかったんで術後4日ぐらいかな、入院して昨日退院しました、まあ、だから8月8日の金曜日に入院して、8月12日の火曜日に退院というスケジュールでした、はい、まあ、すごいドタバタだったんですけどそんな感じで緊急入院と手術をしておりました、でその間ケンジはワンオペでな、双子を見てくれたということです、急にワンオペがやってきました、まあ今までほんまにワンオペらしいワンオペはしてないよな、まあ、数時間例えば私が美容院行くとか、買い物行くとかで家を空けることとかはあったんですけど完全にな、その夜1日以内っていうのは初めてでした、私としても、まあ、ゆうちゃんは生まれてすぐ NICU に入ったから何日か会えない時あったんですけどきーちゃんに関してはもう生まれてからは一晩も離れたことなかったんで初めて急に私も離れるという経験をしました、まあ、ちょっとそのワンオペの話もさせていただくと、まあ、一番最初に救急車呼ばれた日8月6日の日はもうあかりが救急車で運ばれた後もう急に入院することになったんで、その日からまあワンオペが始まったんですけど、まあ、その救急車で運ばれたのが3時ぐらいでお迎えがまあ5時やったんで、まあ、2時間ぐらいあったんですけど、まあ、その間にお互いの親に連絡してでまあ幸いそのどっちの親にも連絡取れてであかりのお父さんに関しては病院に行ってくれました、そのまま、まあ、結構病院が今僕たちが住んでる家とあかりの実家の間ぐらいの病院にそうよくな、間ぐらいの病院に頑張ってはいそう運よくな間ぐらいの病院やったんで、まあ、すぐお父さんが行ってくれてその診察の時もなお父さんももう一緒にいてくれてるな私がだから救急車で到着して、もう私がだから救急車で到着して痛み引くの待ってる時かな、座薬入れて痛み引くの待ってる時にもうお父さんは来てくれました、で僕の親の方にも連絡取れて幸いすぐ動けるっていう感じだったんで、まあ、来てもらって保育園のお迎えも一緒に行くことができました、まあ、一人で行けなくはないんですけど、やっぱ一人で双子を連れて帰るのって結構難しいんで、できればな二人で迎えに行った方が楽なんで、まあ、すぐ親が来てくれたんで一緒にお迎えに行けてなんとかなりました、でただまあその夜はもうあかりが入院していないっていうことだったんで、まあ、ワンオペしないといけなかったんですけど、まあ、お迎えも一緒に行ってくれたし、まあ、お風呂を入れるのが結構一人だと大変なんで、まあ、お風呂入れるのも手伝ってくれてでゆうちゃんきーちゃんの場合もお風呂入ってミルク飲んだらそこから結構夜は寝てくれます。夜中1回ぐらい起きる時もあるんですけど基本は寝てくれるんで、まあ、お風呂さえ乗り越えればなんとかなるなっていうので、まあ、そこは手伝ってもらえたんで実際なんとかなりました、まあ、だからお風呂を手伝ってもらって2人が寝た後はもう親は帰ったんですけどその後は1人で見てました。で次の日また平日で
保育園の送りがあったんですけど、それもまた次の日僕の親が来てくれて、朝の保育園の送りも一緒に行ってもらえたんで、ワンオペと言いながら手伝ってもらえたからなんとかなりました。はい。夜だけなワンオペやったっていう感じやな、その日は。であかりが木曜日退院してきて、木曜と金曜日の朝までは一緒に育児できたんですけど、金曜日からまた緊急入院でおらんくなるというのが決まったんで、なかなか1泊と違ってな、もう次は4泊か4泊5日やったな、っていうことやったんで、結構準備がいろいろいるなっていうことで、一緒に金曜日は行ってたんですけど、あかりが手術入った段階でもうすぐお家に帰って、ゆうちゃんきいちゃんの離乳食とかの買い物をして帰りました。普段はあかりが離乳食作ってくれてて、冷凍保存したりしてるんですけど、あんまりストックがない状態やって、で僕もそのワンオペしながらほんで離乳食も作るってなると、それは絶対無理やなと思ったんで、もうちょっと市販の離乳食に頼ろうっていうので買い込みました。はい、めちゃくちゃもうなかなかな2人が保育園から帰った後やったら買い物とかもな2人連れて行くの大変やったりするから、とりあえず迎えに行く前にな、急いで買い物に行ってもらってました。自分の料理とかもできるかわからんかったから初めてのワンオペやったし、とりあえずもう冷凍食品とか自分のご飯もちょっと買ってワンオペに備えました。はい。でその2人が緊急入院した金曜日の夕方の保育園のお迎えっていうのは、あかりのお母さんが一緒に来てくれました。はい。そもそも金曜日にあかりが手術するときにお母さんのお仕事休みやったから病院に来てくれててんな。でその後こっちの家に来てくれて一緒にお迎えに行って、でお風呂入れるのも手伝ってもらいました。で夜は一人で見ることができるから、お母さんにはあかりの荷物を逆に病院に持って行ってもらわないといけなかったんで、また一人で見るという流れになりました。はい。それが金曜日やって、そこから今回3連休やったっていうのもあって、ワンオペと言いつつなんやかんやお互いの親が手伝いに来てくれて、フルでワンオペした日っていうのはありませんでした。本当にありがたいことに。そう家が近いのもあってお手伝いに来てくれたので、なんとか乗り越えることができました。夜は毎日ケンジが一人だったんですけど、日中は結構手伝いに来てくれたので、なんとか乗り越えることができました。ただワンオペフルじゃなかったとはいえ、朝の離乳食とかは今朝昼で2回1日あげてて、それを一人であげないといけなかったりしたんで、それは結構大変でした。同時にあげられへん。最初は2人横に並べて順番にあげようかなと思ってやってみたんですけど、2人とも食べるペース違うし、キーちゃんかなり食べるの好きなんですけど、やっぱゆうちゃんが食べるのを待ってられない。ゆうちゃんあげてる時に横でめっちゃ怒る早く食べさせなな、怒るから。その食べてる時にぐずったりしてちょっと難しいなと思ったんで、ちょっとやり方変えてもう順番に先にどっちかにあげて、で終わってからもう一人あげるという、そういう順番でやるようにしました。はい。なんかいろいろ試行錯誤してくれてたみたいですでも日中は親が来てくれたんで実際遊んでもらったりとかで、お風呂の時間は絶対にいてくれたんで、でご飯も自分で作ることもなく買ってきてもらったり作ってもらったりしたんで、全然乗り越えることができました。はい。多分1日とかやったら全然一人で全部やろうと思ったらできると思うんですけど、連日続くってなるとやっぱり大変かなと思います。普段から私たちは2人で育児してるので、どこに何があるかとか、ストックの場所とか勝手をケンジも知ってたからなんとかなったんですけど、これ普段ワンオペされてる奥さんとかが入院した場合めちゃくちゃ大変やろうなっていうのは思いました。しんどいのに奥様が説明せなあかんやろうし、場所とか。でもワンオペできなくはないんですけど、その完璧にできるかっていうとすごい難しいなと思いました。家事も掃除とか洗濯とか洗い物とかいろいろある中で、なかなか2人の面倒を見ながらやるっていうのは難しいなと思いました。今回はだからお手伝い来てもらって本当に助かりました。でもせっかくのそのワンオペの機会やからちょっと動画撮りたいなと思ってて、実際にあかりが入院してる4日ぐらいあったんですけど、撮ろうと思ってたけどちょっと最初の方は難しいなみたいな、そんな余裕ないなと思ってたんですけど、
まあ最後あかりが退院する日は半日ぐらいのワンオペやったんで、動画を撮ってみましたので、まあ次の動画はそれになるかなと思います。はい。どんな動画になってるか私も知らんから楽しみです。ほら見て、ほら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 というわけで、そろそろゆうちゃんきーちゃんが限界に近づいてきたんで、終わりたいと思うんですけど、はい。まあ初めてこういう機会があったんですけど、やっぱり日頃から準備しておくことと、健康はほんまに大切やなと思いました。な、大事やな。まあこれからも双子育児していく中で、どっちかが体調を崩すことってあると思うし、まあそういう時に今回みたいに親の助けを借りれたらいいんですけど、借りれないタイミングとかもあると思うので、日頃からな、どっちかワンオペになった時のことも想定して動いておこうと思います。備えとかもな、しっかりしておこうと思います。まあでも手術して治るものだったんで、今後また何かあるとかいうものじゃないんで、それはすごい安心でよかったです。はい。まあ双子育児してると、親2人とも倒れれないなというのが今回証明されましたので、はい、今後も体に気をつけながら頑張りたいと思います。はい、疲れた。疲れたな。まあ、ゆうちゃんきーちゃんも5日間ぐらい母には会えなかったので、ちょっと寂しい思いをしたかなと思います。まあちょっと最近人見知りも始まってきたりしてるので、若干おじいちゃんおばあちゃんにも人見知りしてたみたいですがまあお父さんがおったからな、なんとか乗り越えてくれました。まあただそのおかげですごい2人とは濃密な時間を過ごせたのですごい絆は深まったなと思います。はい。な。私はもう入院してる間寂しくてめっちゃ泣きました。私の方が寂しかったな多分。まあでも緊急でこういうことが起こったけど、まあワンオペ含めてなんとか対応できたのでよかったと思います。はい、いい経験になりました。ということで今後も健康第一で過ごしていきたいと思います。はい。ありがとうよちゃんきーちゃん。ありがとう。疲れたな。あかー。終わろうか。はい、終わりましょう。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。バイバイ。バイバイ。